夫婦仲で喧嘩してると、喧嘩なんか誰だって子供の時から好ましくないよね。でも大人になってその中で生きてきたから、普通の日常が耐えられなくなって、喧嘩しなくてもいいのに彼氏に喧嘩ふっかけたり、それとかお母さんが常にお父さんにダメ出ししてたから、ついつい彼氏に対しても、こうダメじゃない、ああダメじゃないって言って、ちょっと姉さん的なものをやっちゃう。そうすると彼氏はどちらかというとそういう母性を求めてる人だったら、ありがとうとかごめんねとかで終わるけど、自分自信があってそうされたくないっていう人は、なんだよと、ネクタイぐらい自分でやるよとか、なんでそんないちいち細かいんだよって。逆にそれが自分の家庭ではお父さんが「ああ」とか言う人だったからうまくいってたけど、今付き合ってる人はお父さんじゃないよっての分かっとかないと、ついつい反復で同じパターンを繰り返してしまう。皆さん、いつもご視聴ありがとうございまありす。がとうございます。江藤先生、はい。私の友人が同じようなタイプの人を好きになられるんですね。ああ、よくあるよね。特にお父様とよく似た方を好きになるそうで、それって恋愛のパターンで何かあったりするんでしょうか？ああ、あるよね。いや、逆にお父さんが大嫌いだと思って反動形成で、お父さんと全然違う仕事とか、全然ね、状況の違う人を求めるものもあれば、逆に反復脅迫って言って、子供の時にモデリングって心理学で言うんだけど、やっぱ家庭環境ってのは一番モデリングしやすいんだよね。そうするとガミガミ合ってた夫婦のもとで育つと、恋人に対しても、ね、結婚してからもなんかついついガミガミ夫とか彼氏に言っちゃうとかね、これも反復脅迫だし、例えば何でもやってもらって、こうしなきゃ、何々ちゃんこうしなきゃって言われてしまうと、大人になってもちょっと年上の世話焼きな女性じゃないと好きになれないっていう男性とかね。さっきの今の事例で言うと、逆にもお父さんがすごくね、落ち着いてて、いろんな相談乗ってくれてた。でもすごくお仕事が忙しくて、子供の時にもっと甘えたかったのにな、もっといろいろ相談したかったのになって、未完の行為っていうんだけど、完成されていない未完成の行為は、実は大人になってからそれを求め続けるって傾向があってね。だからどうしても年上の、ね、すごい目上の落ち着いた男性についつい惹かれてしまうっていうのも、これも反復脅迫ですよね。だからそういった意味で人間っていうのは、子どもの時の家庭環境っていうのはモデリングとして、それを繰り返す傾向がやっぱりあるよね。だからついつい夫婦仲で喧嘩してると、喧嘩なんか誰だって子どもの時から好ましくないよね。でも大人になってその中で生きてきたから、普通の日常が耐えられなくなって、喧嘩しなくてもいいのに彼氏に喧嘩ふっかけたり、それとかお母さんが常にお父さんにダメ出ししてたから、ついつい彼氏に対しても、こうダメじゃない、ああダメじゃないって言って、ちょっと姉さん的なものをやっちゃう。そうすると彼氏はどちらかというとそういう母性を求めてる人だったら、ありがとうとかごめんねとかで終わるけど、自分自身があってそうされたくないっていう人は、なんだよと、ネクタイぐらい自分でやるよとか、なんでそんないちいち細かいんだよ。で、逆にそれが自分の家庭ではお父さんが「ああ」とか言う人だったからうまくいってたけど、今付き合ってる人はお父さんじゃないよっての分かっとかないと、ついつい反復で同じパターンを繰り返してしまう。その辺はね、本当に気をつけた方がいいかもしれないよね。そうですね。両親の影響ってやっぱり恋愛にも出てくるんですね。ただまあそれをね、すごく複雑に考えないでもいいけれども、まず自分自身の育てられた環境とか、今日頃やってる自分の恋愛のパターン、つぶさに見ていれば見えてくるものだからね。やっぱり結婚して、例えばよくあるのが、すごく優しかったのにすごく変わりましたって、よく言われて、あんなはずじゃなかったって言うんだけども、これどうかな？例えば「すぐ来て」って言ったら、どんなとこが優しかったっていうと、「すぐ来て」って言ったら「すぐ来てくれました」ね、ちょっと聞きたいんだけど、「すぐ来て」って言ったら「すぐ来てくれる彼氏どう思う？優しくて素敵だと思いまだよす。ね、危ない。いやごめんね。だからね、ちょっとね、こう恋愛っていうのはホルモン分泌がすごいから、ついつい冷静な判断ができない。
エクスタシー状態って某が我を忘れる状態、うん、それだけで結婚しちゃうと、結婚ってもっと日常だから失敗する率が高いんです。今のこと答えを言うとね、はい、例えばすぐ来てって言ってすぐ来るっていうことは、うん、誰かに迷惑かけてる可能性がある。例えば彼が仕事をしてたら、ちょっとこれやっといてもらえますかとか、先輩ちょっとそれ今無理ですって言ってすぐ飛んでくるわけでしょ、はい、例えば彼が学生だったら、あ僕今日ちょっと今回ちょっと授業入れないですとか、お前ちょっとノート取ってきてくれよって身内に負荷かけて抑えてる、ストレスかけてる可能性がある、はい、それとか家庭にいるんだったら、送ろうってちょっとガソリン代くれ、車出してくれ、お父ちゃん車借りろって言ってどっかに負荷かける、うん、そういう人って今彼女にはすごい優しいよね、はい、でもこれが彼女が外だから、うん、でもこれが家になったらどうなるか、あ、ね、あなたちょっと子供約束したよね、ごめん俺仕事だろ、あの上司に来いって言ったら行くしかないじゃない、うん、ちょっと我慢しろよって我慢させられる側になるってことなんだね、はい、だから、うん、過剰に優しい人はとっても危険で、例えば、はい、今来てって言ったらごめん行きたいんだけどごめんね1時間だけ待ってくれる、なんとかしてみるよっていう人は、なんとか他の人とのバランスも取ろうとして抑え込まないで調整しようとしてくれるわけでしょ、はい、そしてどうしても行けなかったらごめんね必ず別の形で、うん、今日の挽回するからねっていう人はバランス力がある人、うん、行くよって言ってくる人ってすごくとっても危険な可能性があるかな、結婚してから表現する可能性だからこそ、はい、心理を早めに勉強して、あそうやって見た目にごまかされないとか、うん、うん、そういった部分ってちょっと見かけ上優しいのにごまかせないって気をつけた方がいいかな。よく DV されてる人が、はい、そんな人じゃなかったですって、でも兆候があったでしょうって僕よくお話するんですよね、うん、そんなことなかったです、兆候はなかったですね。でもね必ずね DV する人って兆候があるんですよね、はい、うん、それを知りたい、知りたいです、見極めるポイント、うん、ポイントね、はい、結婚する前に知っとけばいいもんね、はい、ただ今日は時間がありません、はいね、また他の時にこの話はしましょう、はい、それは楽しみです、うん、そうしましょうね、はいはい、まあどちらにしてもあんまり不安がらなくてもいいけど、はい、一回自分が結婚する前に心理を勉強して、はい、自分の行動の癖とか自分の生い立ちとかいうものを通してやっぱり予防の1要素は治療の1ポイントに勝る、ね、はい、そういう転ばぬ先の杖を大事にしてください。今日はこれで終わります。はい、皆さんからの質問やコメントお待ちしております。お待ちしてます。ではまた、さようなら。さようなら。